こんにちは、ラランドのサーヤです。 LINE 閲覧アプリというの知ってますでしょうか。今そういったアプリが開発されてるらしいんですね。ちょっと今落としたコップ拾い上げてください。すごい動揺されてますけども、探偵事務所の方とか使っているということなので、ちょっとそれについて聞いていきたいなと思っております。ということで、 YouTuber 弁護士の藤吉先生、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。結果からお聞きしたいんですけどもそのアプリ使って大丈夫なんですかね。ダメでしょうね。アウトです。明らかに下手すれば不正アクセス禁止法にも引っかかって、不正アクセス禁止法っていうのは本来権限がない人がそういったネットワーク上にアクセスすることなので、たとえ夫婦間であってもそれは基本的には不正アクセスに当たる。なるほど、はい、だって本来 LINE の内容というものは本人が ID とパスワードを入力したことによって初めて閲覧が可能になるものなので、それを勝手にやるということは違法。はい、違法。私も動揺しちゃいました本当に。あの LINE ね、私見られそうになっても携帯爆破しますから、ね、その発言証拠にならないです。大丈夫ですか。まあね、例えば夫婦間であっても相手の夫婦であれば配偶者のプライバシーだけでなくて、その会話相手のプライバシーも侵害することになるので、相手だってそれが他人に見られることを想定して LINE って送ってないですよね。うんうんうん、どうですか。違いますね、そんなの。うん、じゃあそのやっぱ LINE ってしっかりそういう浮気の証拠になってくるってことですよね。それはなりますよ。だって例えばじゃあ自分の彼氏でもいいですよ、うん、どういった会話であったらこれ浮気してるなと思います。今日楽しかったよとかですかね。楽しかったで浮気になる。今日楽しかった。ただ飲み会行っただけかもしれない。また行こうね、なんとかじゃんみたいな。そうじゃないですか。でもそれは、直ちに性行為をしているという証拠になりますかね。がっつりじゃあその内容について、触れてる。具体的にはどういったものですか。おへそ綺麗だね。それは送らない。普通ね、確かに。一緒にプール行っただけじゃ送らない。ですよね。確かに。近くで見るとやっぱおへそ綺麗だね。とかは、結構ギリギリアウトですよね。ギリギリっていうかガッツリやっとった。よかった。おへそね。見ないからね、普通ね。そうですね。もう完全にそういうことでしょっていうような内容の会話。うん、具体的な会話。そう。があれば、証拠にはなる。うん。まあ私が、今までやった裁判の中では、メールのやり取りなんですけど、ちょっと筋肉痛になっちゃった。テニスとかじゃないですか。まあ他の内容と合わせてみてもこれはもうそれしか考えられないだろうと前後とかも見て、はい、あ、もうそういうことだ。それは認められましたけどね。あ、筋肉痛になっちゃったなって踏んだ方がいいですよ。運動以外で。じゃあ前後のそういう会話とかも込みで、うん、内容によってはなると。そうです。じゃあその LINE 以外とかで、うん、例えばその覗き見して見つけたパターン、うんうんうん、今時覗き見てるのがあるかわかんないんですけど。まあ要するに携帯をこう見てね、はいはい、この間の YouTube の時にも話したように、はい、寝てる間に指紋見ちゃった。まあもちろんそれの行為自体が違法かどうかといったらそれはもちろん違法でしょうと。まあこの間も説明した通り、やっぱり携帯の中身っていうのはプライバシーに該当するから、それをプライバシーが相手の同意なく暴くっていうのはやっぱりプライバシー侵害にはなり得る。そのギリギリのね、LINE、はい、を作らなきゃいけないってことでしょうね。まあただそれが証拠になるかどうかっていうのはまた別の話で、違法か、はい、違法だから証拠にはならないっていうことではないので。証拠にならないパターンってどんな感じなんですか。例えばだよ、相手に暴力振るって携帯開けろと、今すぐ指紋あれしてやろと言って無理やり見させて、あの LINE を開けて、でそれを写真とかで撮ったりしてっていう、そういった、まあ、相手の人格を否定するようなことをして、うん、やったような行為っていうのは違法になる可能性が、はい、傷つけて無理やりみたいなのは違法になって、そうです、証拠にならない可能性もあるという、はい、はい、LINE 閲覧アプリについてそもそもご説明したいなというところなんですけれども、うん、LINE 閲覧アプリとは、うん、彼氏や旦那などの LINE 履歴を自分のパソコンなどで見ることができるアプリです。アプリによっては LINE だけではなくスマホ監視機能もついている。これ、あれですよね。だから、相手のスマートフォンにアプリインストールしておいて、こっそりやっといて、うん、あとはもう自分で、自宅とかでパソコンで見て、怪しいことがないかっていうのを見る。来るとこまで来ましたね。どうですか？もしかしたらインストールされてるかもしれない。相方に。
相方に大丈夫ですか、相方の悪口とか言ってないですか。相方の悪口めっちゃ言ってますよ。LINE で誰か友人とかに愚痴った次の日に会うと、うん、ちょっとなんか感じ悪かったりとかしない。機嫌悪い時それなんですか。西田やめとけお前。あ、そうなんです。でもこのアプリ自体はもう結構よくあることです。いや、私はね、今回の撮影で初めて知ったんですよ。あ、本当ですか。はい。じゃあ事例としてはそこまで多くはないもののってことなんですよね。やっぱり弁護士としては人の LINE に勝手にこうアクセスするってことはやっぱ不正アクセスに当たるので、うん、そういった犯罪行為に当たりうるようなアプリとか方法などを積極的にやっぱりお客さんに勧めたりすることってなかなか難しいかなと。勝手にやっちゃう分には全然あるんですかね、そういうなんか勝手にやれば不正アクセスになる可能性がある。うん、なんかそのたまにカップルとかでも、うんうん、もう俺そういうのしないからって言って、うん、暗証番号教えてるパターンとかあるじゃないですか、はいはい、とかもう全然好きに開くからいいよ見て、うん、みたいな、そういうやり取りがあった場合って、そういったのは不正アクセスにはならないです。ならないです。やっぱりあのそれは相手にアクセスする権限を、うん、あの与えているので、これは相手の同意なく勝手にアクセスすることが違法になるので、そういった場合は大丈夫です。その同意が取れてるっていうのはどうやって確実にさせとけばいいんですか。口調だけで変わるじゃないですか、うん、全然別に見てもいいけどねみたいな人と、なんかいつでもアクセスしていいよっていうなかなかいないじゃないですか多分。まあ本当におっしゃるように世の中でもう好きな時にいつでも見ていいよなんていうケースは私は見たことない。見たことないです。よっぽどあのそれやっていいっていう人はもうダミーのって会いに行くんですよ。私の知り合いはあれですね、携帯2個持ちで片方浮気を片方は見せてもいいようにしてるって人はいます。素敵な友達を持ってる。そういう時は言ってるかもしれないですよね。別に自由に見ていいよ。男用だから。あ、男です。浮気用と2個見つかった日には確かに言い逃れができない。なんで2個持ってんだと。ね、社用携帯とか言うのかな。相手にバレないように入れちゃうのもそういうことですもんね。そうですね。そうですね、相手、要するに相手の、 あの会話をそのままダウンロードできるってことは、少なくてもその ID とパスワードにアクセスしてるってことになるので、うん、なんか私その一時期親とかが中学生か高校生の時かなに心配して浮気発見用のアプリを私に入れといた時があって、うん、なんか私に入れてた。そうです、なんか親が疲れて寝ちゃってそのまま知らない駅に行っちゃうっていうのが結構あったんですね。おー、なるほど。っていうのでそのどこにいるかを分かるようにしときなさいみたいなのに言ってたんですけど、それ家族間のはあるじゃないですか、うんうん、でカップルとかの口約束でもなんかそういう例えばなんか酔いつぶれてあなたどこ行くか分かんないから入れときましょうよ、うん、みたいなので入れといて、うん、結果あれなんかラブホテル行ってるなとかは全然ありってことですよね。全然ありですね。うわ、それで行きましょう。まだ酒癖悪いからっつって。そういうなんかその浮気調査とかあると思うんですけど、うん、浮気調査の中でやっぱり復縁しちゃうパターンとか、うんうん、なんかその別れ、逆に別れたパターンとか、うん、まあでも夫婦間でもあの片方が不貞行為を行ってもう離婚の話までしたけれども、やっぱり子供のためとかいろんな事情でもってもう一度再構築しようというケースはいくつもありますよ。再構築するパターンあるんですね。ありますあります、全然あります。私は信じられないというか、もうダメ、浮気は一発アウト。内容見ちゃったらもうなんかいろいろ崩れてくんじゃないかと思うんですけどね、うん、それこそ濃度の濃いそういう証拠が出てきたったりとか、うん、まあ例えば浮気相手と一緒にその相手の配偶者の悪口をすごい言い合ってるとか。悪口結構メンタルきますよね。その浮気だけじゃない部分でも。そうですね、これはもうもちろん通常の浮気よりもやっぱり慰謝料の金額上がると思いますね。そうなんだ、はい、ただの浮気じゃなくて相手を傷つける行為が。そうですね、まあ浮気自体が傷つけるだけ、加点されたら加点されたら加点方式だから慰謝料、加点方式です、慰謝料。なるほど、緻密にね、はい、これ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 ってなって、そうチェックしてって合計いくらかみたいなことなんですね、うん、そうそうそう。まあ、じゃあ LINE とかもね、そういう閲覧アプリっていうのはもう本当の最終手段として取っておくのがベターですよね。まあ最終手段使うかどうか別として、そう、自分がやったら自分が逆にマイナスになることもあるということなので、まあ、ただまああれだよね、うん、そのアプリも相手の携帯に入れないといけないわけだから、はい、はいはい、私なんて携帯なんてもう30にも40にも6かけてますからね。絶対見られない。絶対怪しいじゃん。クリーンで打っていきたいと思います。いきたいと思いますので、皆さんもね、ぜひお気をつけてください。ということでありがとうございました。